ワンダースピードは日本中央競馬界に登録されていた競争馬。馬名は冠名のワンダーと速度を意味するスピードが由来となっている。主な勝倉はアンタレスステークス、平安ステークス、名古屋グランプリ2回東海ステークス。判定に JBC クラシック、帝王賞を含む10勝6勝を挙げたワンダーアーキュートがいる。 京都競馬場のダート1800メートル戦を得意としており、9戦後勝と抜群の成績を残した。競争場デビュー戦は、8月に小倉競馬場で行われた芝の二歳新馬戦で、5番人気で4着だった。その後未勝利場のまま、その競馬場に遠征したりしたが勝利できなかった。そして3歳児の2005年の10月に、デビュー10戦目でようやく初勝利を挙げた。 二勝目は2006年の初戦となった、笠松競馬場でのガーネット特別で、さらに2連敗した後に3勝目を挙げたが、この年は、その後5連敗を喫した。この年2戦目の4歳、以上1000万した競争を制して4勝目を挙げ、昇級初戦の御堂筋ステークスで9着となった後、3月1日付で、湯浅サブロー級の定年解散に伴いは月。 ともひこ9社へ、天馬屋した。天馬屋初戦のナルトステークスは9着だったが、3月に梅田ステークスを制して、オープン馬となった。続く、重賞初挑戦となった、東海ステークスでは11番人気ながら2着、休養を挟んで出走した9月のシリウスステークスでは5番人気で3着に入るなどの、逃走を続け、10月には、 アルデバランステイクスを制してオープン競争初勝利を挙げた。自走は第8回ジャパンカップダートに出走登録を行い、登録時点では除外の対象だったものの回避場がいた。おかげで繰り上がりで出走に至り、レースでは11番人気で急着という結果に終わった。しかし続く12月のベテルギウスステイクスは2番人気に支持され、 当時の日本レコードで競争を制し、レース後は休養に入った。休み明け初戦は、アンタレスステークスで、フィフティーワナーや、ロングプライドといった、競合馬が多く出走したこともあり7番人気に、とどまったが、レースでは道中先行し、最後の直線で抜け出して2着のドラゴンファイヤーに1と、1、4馬審査をつけて、重賞初勝利を挙げた。この勝利は、 はつ智ともひこ社と生産牧場にとっても、重賞初勝利となり、馬主にとっては9年ぶりの重賞勝利となった。続く、東海ステークスでは1番人気に押されたが、4着に、敗れた。続く、帝王将は5着だった。続く、シリウスステークスでも1番人気に支持されたが、マイネルアワグラスにわずかに届かず2着だった。 その後、ジャパンカップダートに出走したが、人気通りで去年と同じ9着に敗れた。その後、名古屋グランプリに出走し、2着の名称コンに2馬審査をつけて解消した。明け7歳の初戦は1月25日の平安ステークスであった。レースはゴール前で先行逃げ切りを図らんとするエスポワールシチーを捉えて差し切り勝ち、重賞3勝目を挙げた。 その後、3月25日の名古屋大商店に出走したが、後方からの追撃も及ばず2着に終わった。その後、連覇をかけて4月26日のアンタレスステークスに一番人気で出走。道中は5番手でレースを進めたが、逃げるオータクティクスを捉えることができず2着に敗れた。続く5月24日の東海ステークスでは3番手でレースを進め。 最後の直線で一気に抜け出し解消、重傷4勝目を挙げた。しかし、帝王将は出走を回避した。休養を挟んで、10月3日のシリウスステークスに一番人気で出走。このレースには、判定のワンダーアキュートも出走し、兄弟対決となった。レースは、中団体帰策も、直線で伸びきれずワンダーアキュートの5着に敗れ。 軍配は弟に上がった。続く、JBC クラシックでは3着と、構想した。続くジャパンカップラートでは先段追走も失速し、ブービーの15着に終わった。その後、連覇をかけて挑んだ、名古屋グランプリでは惜しくも2着だった。10月2日のシリウスステークスで復帰、先手を奪い逃げるものの直線で力尽き十一着と、大敗した。続く、 宮古ステークスでは、後方追走も、直線で全く伸びず10着に敗れた。年齢的な衰えと気力の喪失を感じた陣営は、名古屋グランプリでの引退を決断。レースでは2番手で追走から、楽な手応えで先頭に出ると、外から襲いかかってきたマカニビスティを尻け2度目の、制覇を果たし、自ら引退の花道を飾った。 翌2011年1月10日付で正式に競争馬を引退。引退後はレックススタッドで種ボバとなった。2014年にン区がデビュー。同年6月25日門別競馬第4競争 JRA 認定フレッシュチャレンジで水戸のレオがン区初勝利を挙げた。2015年10月22日付で用途変更となりュボバを引退した。 種ボバ引退後は、浦川町のグラストレーニングセンターに、つなぎようされている。主な三空梅田ステークスは、初期智彦旧社の管理場初勝利、アンタレスステークスは、同級社の管理場重賞初勝利となっており、メモリアルな勝利に二度貢献している。ありがとうございます。